あ、もう一度。12時31分、33、34、35。オリンピア号とかなんとかいうやつ。出力先を USB にして読み上げ OK。 今日は音量まともだな。遅い。来た。あ、しまった。予定と入れ忘れてたな。まあいいか。わかるか。休止。こうして、あ、そこにもこう出さにゃ。やった。うわ、いきなりプライマリサバエラ。そんなバカなね。え、うそ。いきなり初っ端から、つながった。びっくりした。お、あれは、あ、高松から来たやつだ。すいません、遅くなりました。あの、ギリギリで枠取って準備間に合いませんでした。小豆島丸、第7小豆島丸、神岡からいらっしゃいませ。おー、なんか上の、すみません遅くて、上のあのオレンジ色のところがなんかまだ真新しいから、これ新しい船かな。久しぶりです。小豆島に来ました。株主優待券を期限ギリギリで使うっていうとこからスタートして、天気が良くて、あの、株主優待券使うとそれなりに、あの、値引きになるっていう、特割とかで意味がなくなるようなとこじゃないとこに来ました。株主体験っていうのを人からもらってたんで。ああ、遅くなりましたね。こんにちは。そう、殿商工です。ご存知で。殿商工に30分40分ぐらい前着いたかな。うどんも食っちゃったな。しかもこの後さらに麺類食う予定があるっていう。今これ、あの、殿商フェリーターミナルの前です。この中で今枠の準備とかしてました。見られた。バチとしてからね、バチ。特割の、そうで、高松空港に来ると特割があんまり、特割がなんかほぼ効かないみたいなんで、あの、割安感があるという、なんか本末転倒な感じでこっち来ました。で、小豆島9年ぶりです。あ、ちょっと待ってください。あれ GPS あった。予定ルートは入れた、さっき作ったけど、この中に入れてないんだよな、 GPS の中に。で、今日はですね、あの、ライダーハウス、えらい標高高いところにあるライダーハウスに泊まるんですけど、そこのオーナーさんからさっき電話があって、この近くの殿商の市街地のスーパーに
なんだっけ、チキンラーメン丸だったっけ、なんとか丸、あ、なん、チキンラーメン号だったかなんとかっていう、日清のそのキャンペーンの車が来てて、無料でラーメン食えるって言ってました。食った方がいいですよって言ってました、オーナーさんが。ヤシの木フェニックスですかね、はさっき途中で見ました。だからそこのラーメンをとりあえず食いに行こうかなと思ってます。いよいよ情報、まあ100円とかそんぐらい の、 あのインスタント麺なんだろうけども、せっかくだし。ライハー、そう、私が昔来た時はまだなかったとこだな。いきなり止まりました。おや、何があった、キラー、ちょっと、あー、これまず表出ないと、表出ろ、はい、こんにちは、はい、いや、そうですね、3日間で一周しようと思ってます。一周というかあちこち回って、ここは今日全部回る、いや、今日はほんのちょっと回って、あの、西尾の人にこっち向いた方がいい、西尾の人にあっちの方ですね、こっちやね、あっちの草壁港っていうところがあって、そこからずっと先っちょの方まで行かないと、行ったことある、昔あの大晦日に来たらやってませんでした。はい、どれくらいかかる、はい、距離にしたら確か10キロ以上ある、あ、10キロ以上、いや、ここからじゃなくて、うん、草壁港まで十何キロか多分あると思う、草壁港そんなにある、多分こっから24の人の方まで20はある、はあると思います。あ、ええ、今日はここで泊まる、ええ、今日明日泊まって月曜に帰ります。あ、そう、今日1日なんですか2時間ほど走って帰るか、それとも泊まるか、あ、日帰りか、ここで泊まるか、うん、あ、一周するのには100キロぐらい、100キロはないけど結構ありますね。あとアップダウンがすごいんですよ。あ、感覚系ですか。あそこは標高800ぐらいまで、あ、600かな、800あるな、600、800登るらしいんですけどね、すごい坂でしたよ。ちょっと大変だな、ええ、大変、ありがとう、あ、はい、お気をつけて、はい、よっと、とっとっと、よっと、タイミング悪かったな、放送的には切れてる時に、どうなった、さっさ、ああ、ああ、なあ、よっと、さっそ、ああ、もう即サーバエラー、よっと、電波悪いかな、もしかして、あ、来た、よくわからんな、これでどうかな、お、繋がってないですね、なんだろう、いきなりエラーが出ましたよ。で、その後ですね、あの、歩道に乗って、あの、対処しようとしたところで、あのロードバイクで来たお父さんに話しかけられて、で、なんか24の瞳だっけ、24の瞳の場所はどこかとか聞かれたり、今日どうするのかとか、あとそのお父さんは2時間ぐらい走って帰ろうかなと思ってるとか、いろいろ話をしてました。おあんなのが飛んでるのか、24じゃなかったですかね、24って言ったら前なんか訂正されたような覚えがある。24の瞳の方は昔ですね、9年前に大晦日に来た、大晦日近くかな、あ、そうだ、自動無料電池オンにしてない、あ、そう、北側はですね、道沿いに電波があるかどうかってとこみたいですね、無料延長、これでよし、24ですよね、やっぱ今日も青いです、うん、今日泊まりがですね、あの矢光峠ぐらいの標高のとこにあるんですよ。で、そこのオーナーさんがなんか自転車で降りてきてるって言ってたから、なんかライダーハウスのオーナーさんもチャリダーだってさ、あの昨日電話した時言ってたんで、で、自転車でこっち降りてきてたって、また登っ、そんなに簡単に下ったり登ったりしてる人なのか、今日のライダーハウスのオーナーさんはチャリダーだって言ってました。じゃあとりあえずチキンラーメン見に行きましょうか。チキンラーメンだったか、 ラオじゃないよな、確かチキンラーメン号とか言ってたよな、あ、なんだけど、からってん、あ、なんか外れたな、
っと待ってください。あれ、あれ外れてない。ちょっとよし。さて今日は15時ぐらいにはもうそのライダーハウス登り始めないと暗くなっちゃうんで、それまでの 2,3 時間ぐらいをぐるっと回ります。この辺りライダーハウスは北海道に集中してますからね。いや土地が安いとかいうそういう意味だったら他のところにもありそうなもんだけどな。そもそもツーリング文化があるのが北海道だからっていうのがあるんですよね。さて土庄町の市街地が確かこっちの方じゃなかったっけ、世界一狭い海峡があるところ。暗くなるのもう17時切っちゃってるんですね。16時台有給消化を、そうです。あ、角屋声優北海道だけに限ってはいないんですけどね。ラネット上の地図で、あ、忘れてた、今ここ出すの忘れてた。ちょっと待ってください。なんか今日バタバタするな。そう、 YouTube の北海道分、青森分やっと終わりました。あ、ですね、いつもいろんなとこ行ってます。 OK、 早速やったな。この人の市街地はこっちの方じゃないよ。そう、あずき島、実はあずきって読み方も昔はあったらしいんですよ。乗ってきたフェリーはあずき丸でした。あずき号だったか、あずき丸だったか。早速逆方向だ。私がカムルシなんではないんですけどね。もらった先の人も、まあ、騙しの島田さんという方なんですけど、早速間違えた。島田さんもカムルシなのかどうかは知らないけど、とりあえず私はいただいたので、株主優待券、今日が最終日だったんですよ。日が暮れますよね。今回3日間です。昔来た時には住所なく、そうですね、確か12月30日に、以前来た時に9年前には12月30日の朝渡ってきて、で大晦日に岡山の方に渡って帰ってったから2日間だったんですよ。その時は寒霞渓っていう、こんな小さい島なのにかなり高い山があるんで、そこを登って、あとちょろちょろっと回ったぐらいで帰っちゃったんで、今日は走ってないところ、今回は走ってないところ行こうと思います。のんびり、この先ちょっと市街地あって、この島一番の市街地なんですけどね。寒さはそれほどでもないですね、まあ、今日は結構暖かいです。で寒霞渓は前行った時は雪ありましたね。こっちは確か香川県クジャク園ですか、は予定してないですけど、どこだろう。そうそう、小豆島といったら醤油とオリーブと、あとそうめんなんですよね。そうめん工場がなんかちょっと 山の方にあったりする。醤油工場は日下部港の方には確かあったな。お昼はですね、10時ぐらいに高松駅の近くでうどん食ってきました。何がなかなか今日空気澄んでるかな、どうかな。玉ねぎはもっとでかいやつ、淡路島ですね。淡路島どっちだ、東の方だっけ。早速うどん食いました。そう、玉ねぎがわんさか干してありましたね。お、愛してる人いらっしゃいませ。あ、うどんですか。これフェリーターミナルにもあったんですけど、何使ってるんですかね、これ。そう、16時台ですよね。だから15時に登り始めて17時ぐらいにつければ、あ、今ここ、そうそう、こっちにもある。あ、なんかやばい感じのがある。いや、やばくはないか、うどんばっかり。そうですね、うどん、だしじゃないのか。これなんか
頭部が食用になるやつですよね。根っこ？あっちにもあるな。あっちにはなんかあの口元が W になってる2ちゃんっぽいやつがいる。やった。アンパンマン、ほっぺたと鼻だけ、不全者確認しました。ありがとうございます。ちょっと待ってください。岡材もよいしょ。どっち入れたっけな。こっちか。そう、香川は慢性的にあの水不足なんでしたっけ。だからため池いっぱいあるんですよね。されワースト。うどんってそうなんですかね。うどんのせい。ちょっと待ってください。iPhone4 はどっち入れたっけ。いや、そもそも iPhone4 持ってきてないか。忘れてきたか。すさぶるおさん多いと思いますよ。前やったら確か40代以上が一番多かったんじゃなかった。30代40代で9割ぐらい占めてたんじゃなかったっけ。40代以上で。あれ持ってきてなかったか。じゃあ iPhone5 でやろう。ちょっと待ってください。そう、うどん茹でる水がないとかなんかいろいろありますよね。今ここなお、あと5、4、3、2、1、待機中。成功。よし。ん？ GoPro2 は持ってきました。 GoPro3 はたまに不安定になるんで。で、GoPro3 は録画してるな。よし。あ、そうそう、自転車。多分何度か言われるだろうけど、まあ一遍見せときます。自転車見せては結構言われるんですよね、自転車走りだと。今回は飛行機輪行だからクロスバイク持ってきました。10代、嘘つけ、そんなやつがいるかとかいう反応をしてみたりするテスト。顔はちょっとめんどくさいな。あ、そうそう、うどん券って言い方してますよね。GPS ログは、これ 中に人がいたら気まずいな。生きがい、これ今のとこ一番の趣味これというか、これしかないからな、趣味が。そう、いつものアップル端末。ん、 iPhone5 ですけど、チャネラー。バスはこの辺り市街地ですからね。びっくり。そうですね、こんなカメラ頭につけて。そう、こまめ。パソコン、あー、タブレット PC 考えてるんですけどね。富士通のやつか、あとは8インチのやつが、なんとかそのウェブカメラつないだり、ヘッドセットつないだりできれば、あの、USB の、OTG、オンザゴーっていう USB の規格周りがよくわかんないんですよね。で、そう、USB 給電プラス USB 機器がつなげられるっていう仕組みができるのかどうかがなんかわかんないんですよね。ウェブカメラとかつないで使ってる人、タブレットユーザーにいないみたいで、ウェブで調べても誰もそんな記事書いてないんですよ。クワの実？オリーブですよね、小豆島は。軸なまぬし。あれだ。あ、橋箇所あるんでしたっけ、この中にも全部で。そう、小豆島。小頭。ですね。確かあの、NTT の電電公社の、あの、アンテナがあるあたりが市街地じゃなかったかな。USB にルート入れてないからわけわからんな。何で転んだこと、白線で滑ってですかね。いや、それはまだないです。今回、あれがですね、できるやつがあるとかないとか、ネクサス7とかができるとかいう話もあったりするんですけど、ウィンターは情報まだないんですよね。で、ですね、世界一狭い海峡はどっちだっけな。ちょっと待ってください。コメントに対応しようとすると本当に忙しいな。確か、あ、こっちでいいや。あと白線の、あ、滑らかではあるけど雨の日危ないんですよね。お久しぶりにしてらっしゃいませ。
え、何がタブレットで、そうなんですよね、Android で NME で、しかもウェブカメラが外付けできたらもう 100% 解決するんですけどね。 Android の OS は基本的にウェブカメラのドライバーとかないですよね。カワエリ、あ、カワエリちゃん海峡ですね。まあ私は前も来てますけど、お帰りは岡山か姫路に渡って新幹線で帰ろうと思ってます。うん、あ、どうもありがとうございます。あれですね、3日まとめて公開したのは3日のその1日目の1つ目の動画が一部壊れてて、突然画面が真っ赤になるっていう動画になってたんですよ。十和田湖で坂を登ってたら突然画面があの RGB の RGB でいうところの FF0000 の色になって、突然画面が真っ赤になるっていうびっくりする動画になっちゃってたんで、あれはファイルが壊れ、あの元ファイルが壊れてるんでそうなっちゃったらしいんですけどね。あ、姫路、あ、あった、世界一狭い海峡、トラック乗りじゃなくてトレック乗りかな今のは。いらっしゃいませ。防水の、あ、防水は別に必須ではないんですけどね、どっちにしろあの外付け機器のためにケーブルつないで、そこのところが防水じゃなくなるんで、いやった、これがなんかギネスに載ってるらしい。今でもそうなのかな、今でも世界記録のままなんですかね。こんにちは。狭い海峡、何海峡って言うんだっけこれ。そう、これが一応だから島として分離してるんですよね、ここ境にのはずですよね。フレトピア橋、やった、あ、ドブチ海峡でしたっけこれ。フレトピアなんて名前前ついてたっけ、ウンガリ、そうですね。そう、これ海、あの向こうもこっちもそれぞれ外に海につながってるっていう。ギネス記録どうだろう、いずれ YouTube にアップロードしてる動画の時間の長さで世界一になったりできないかな。なんたって編集せずに全部載せてますからね。人口、いや、あ、どうなんですかね。ただまあ元々あった海峡に両側からその市街地が埋め立てで迫ってきてとかいうのはあり得るのかな。ゴミ問題の、あ、なんかあったんですか、入って。でよく見たらですね、これ結構その橋の下もあの幅あるんですよね。だからこのさらに狭く見せようっていう演出ですよね。これこの白いところの幅だけじゃないですよ、この海峡の幅はもうちょい幅あります。そっちの見れば分かりますね。しょっぱいはずですよ、海の色、確かに。でも別にこれ排水流れ込んだとしても溜まるはずはないから、そう、簡単に埋め立てられますよね。でもこれ自体が観光資源だから埋め立てることはないんでしょうね。ん、さて、でちょっと待ってください。市街地はっていうか、丸なんとかっていうスーパーでそのチキンラーメン号か何かが来てるらしいので、あ、延長ちゃんと動きましたね。あとはただ延長詐欺っていうのが私の配信環境と起こりうるので、で13時になって突然切れてもちょっと諦めずにお待ちください。 2,3 分で復帰しますんで、ちょくちょくん？目線でなんだっけ、島村、あ、今ありました、スマホはどうだろう、あったあった、世界一狭いドブチ海峡ギネスブック認定って書いてあるんですよ、そこに。小豆島のこの辺りだけじゃないですかね、草壁港の辺りももう少しあるかな、市街地は。でもここが一番でかいですよね、この都農省の辺り。おっとっとっと、で、スーパーどっちだったかな、多分昔私が来た時に安い串を買ったことが、今お出しましたね。あ、
行き過ぎた今。スーパーがあるのはこっちの方。口はあの髪を溶かすそうです。それを持ってくるの忘れて、見出した身がとかは別に思わなかったですけど、ついでに買ったんですよね。その時に買ったスーパーが丸なんとかいうとこじゃなかったかなと思うんですけど、まあ、見てみればわかるかな。串持ってきてます。昼飯は10時ぐらいにうどん食っちゃったんであんまり腹減ってないんですよ。うん、まあ手口でいいんですけどね。そう、とんがってた。今はいや、あの串は今まだあの洗面所で今使ってるやつがあれだ、緑色のプラスチック一色のプラスチックで成形されてるやつ、超安い折りたたみのプラスチック串がさっきここで、スリックタイヤです。スポーツ側に今一変したら妹に不評でして、それ以来はやってないですね。いや、クロスバイク、串刺し、そう、トノサママウントです。関係、私は前来た時は大晦日近くだったんで、12月30日だったんで、もうなかったんですけど、雪でした。雪降ってました。あれ、この辺じゃないんだっけ、丸なんとかいうスーパーは。朝からバンダナ、今回バンダナ持ってくるの忘れ、あの手ぬぐい持ってくるの忘れて、うん、白髪もうだいぶ生えてきてます。あれ、この辺じゃないんだっけ、間違えたか。小学校前、あ、もうちょい先だ、丸吉センター。うん、白髪、でも白髪ってなんか色に関係なくあのピッと出っ張りますよね、頭から。白髪って硬いから。と、皆さんいらっしゃいませ。サンマと、そうそう、忘れてきたんですよ。いや、今の子供たちですね、小学校の前、この辺のはず。あれ、あそこか、えらい遠回りしたな。そう、なんかハゲるとなんかえらい外観の評価落ちますからね。なんでそんなに見えるのかって不思議なんですけどね。最初、あ、私はそのイメージないな。チキンラーメンカーでいいんですか。高松からフェリーできました。高松までは飛行機輪行で。9年前と比べたらここじゃないな、前来たのは。で、丸吉センターだけど、あ、いない、チキンラーメンいない。さっき電話もらってから 2,30 分しか経ってないのに。いない、クソ、どこ行きやがった、ラーメン。ちょっとあのオーナーさんに電話してみよう。丸吉でいいんでしたっけって。ちょっと電話、さっきもらった電話を折り返して、電話、まずこれ音量下げますね。大野さんも自転車で移動中だからな、繋がらないか。7、まあいいか。というわけで、いませんね。確か丸なんとかって聞こえたんで、スーパーだからこうしかないと思う。まあ、市街地ぐるっと回ってから
予定ルート行こうかな。どこ行きやがったチキンラーメン。他にそんなに回るとこないと思うんですよね、この市街地の中以外では。この市街地の中にまだいるのかもしれない。何の仕事、秘密、ちょっと言えない仕事してるんで。ここだよな、丸丸、よし、競輪。小豆島関係とかだったらすごいだろうな。どこ行きやがった。あ、もうここまで、さっきのここだったのか入り口。ただぐるっと回ってきただけやん。愛情詐欺が来なかったですか。ないよな。あと前行った店どこだったっけ。さっきのここじゃないですか。いや、ぐるっと意味もなくぐるっと回りましたね。じゃあちょっとこっちの道にも入ってみるか。さっきあの都の世界一狭いあの海峡とか行ってる目の前でしたね。あ、違うよな今の。どこ行った。今ここ出して何かチキンラーメン。夏はに逃げようんですかね、ここって。あと今はちょっとあの寒霞渓の紅葉とかで、あの実はあのユースホステル先に予約しようとしたらもう埋まっちゃってました。小豆島オリーブユースホステルだったかな、前来た時に泊まったところがあるんですけどね。明日はそっちの方に泊まろうと思ってるんですけど。あ、全然寒くないです。今日は割と日が当たってて暖かい。どこ行った。ゴルフですか、この中に。右側走行、歩道の中だと右左はなくて車道に近い方を走ることになってます。無料でらしいです。どこ行ったんだろう本当に。移動するとあまり考えにくいけどな。駐車場の広めの駐車場があるとこっていう限定されるだろうし、まあ行くか。そこのスーパーに、そうですね、10時ごろうどん食ったんで、ん？ハブ？ハブ、ハブと読むというと漢字でハブ、読みにくいハブと言ったら伊豆大島のハブ港のハブかな。波浮かぶと書いてハブ。ドイ、ドイ？あー残念、捕まえ損ねた。なんかジャンボマックス、グリーンジャイアンツだっけ、ジャンボマックスだっけ。そう、波行きと書いて。ブーメラン。じゃあ、行きますかね。あー残念、無料のチキンラーメン食い損ねた。こういうことのためにあのえらいコストかけるとものすごく本末転倒なんですけどね。ドクター弁護士。南が 1.5キロ、 1.5 キロですか。そんなところにあったっけ市街地。さて次はどこに向かうかというと、なんだっけ、エンジェルロードっていう島に渡る道が、あの潮の満ち引きであの出たり消えたりする道がある、らしいんですけどね。でさっきあのフェリーターミナルに今の時間は出てあの渡れるって書いてあったん で社会人何年目だっけ、8年か、違う、95513足して18年目だな。社会人まだまだ18年目です。天国への30歳か。あ、止まった。マサゴだ。
前来た時マサゴうどんっていうところが美味しいって聞いたんだけど、その時はあの年末やってなくて、ただマサゴスーパーとかマサゴファッションセンターだったかなんだったかとか、マサゴシリーズがいっぱいあったんですよね、この辺り。で、なんで止まった？ああ、リコネクションアテンプなんとかエクスパイアなんかリトライ失敗してる。ああ、プライマリーサーバーエラー。もうか。ダメだな。もうダメだ。カックンカックンでやるしかない。こう。言ってない。サーバーエラー。で、コメントこっちから行かないんだよな、今日。なんで？なんだっけ？ニコニコの原宿バージョンが、廃止されたとか、なんかそういうのが関係あるのかな？一部機能が動かなくなってるのは。いいよっと。富士通さん、富士通系かどうか秘密。FMLE がもうダメになりました。今回も1時間持たないぐらいでしたね。というわけで、ここからは超カクンカクンになります。ちょっとだけ待てよ。こうして512にして、ちょっと画角は狭くなるけど、これできるかな。あれか、何泊？2泊です。月曜有給取ってきました。エンジェルロードどっちだっけ。そう、なんかそうなっちゃってますね。この先ちょっと左の方に渡った方がいいかな。そう、有給、いや、明日はオリーブユースホステルに泊まろうと思ってます。もう今回小豆島だけでゆっくり回ろうと思って、今日はもう全然回れないんで、よく考えたら あのライダーハウスに泊まるために今日の最後の2時間使うことになるんだよな。見どころ、どこかな。あ、そうだ、なんか買い出ししとかないといけないんだった。まずいな、コンビニないだろうからな、こっちの方は。一級見どころ、そうですね、海峡ですね。いや、あれ見どころじゃない、大して見どころじゃないと思う。私はですね、景色的にはああ電波悪い、ああ聞こえない、あ、ちょっと市街地っぽいところあるな、なんかあるかな。お、そう、あっちは行ったことないんですよね、まだ。今回そっち行きたい。明日天気良ければいいけどな。声だけですかね、今。玄関前行ったらやってなかったんですけどね。私、あの映画見てなくて、あ、映画に限らないのか。元小説も読んでないので。声だけ。電波が悪いせいかな。ひよこちゃんバス、帰り新幹線です。今回優待券を使うというところからスタートしてプラン立てたんで、しかも片道分だけなんで、ちょっと待ってください。
エンジェルロードってこっちの方かな、あれかな、多分これだよな、多分こっちの方にあるやつ。ちょっと買い出しどっかでやっとかなきゃまずい。あ、そうだ、映像ですね、映像。あ、面白いな、それあるんですかね。うわ、全然出てないな、速度。セコもあればいいけどな、ないですよね。映像流れてませんが、進みますと、なんか今日コメントこっちから打ってもいかないんですよね。あ、いた。よくわからない。申し訳ない。また制限食らってるのかもしれないですね。規制食らってるのかも。あった、エンジェルロード公園。お、小豆島ラーメン。あ、イオンがある。あ、こっちの方に飛行船バス。おかしいな、さっきこっちで目撃情報があったのに。ん、何がどのくらい。あとで、すぐ後ろに今ちらっと見たけどいなかった。小豆島国際ホテルの横からこれ渡るのかな、エンジェルロード。せい、ここストア見たこともないですね。イオンがあるのは知らなかったけど、前一時からあったのかな。うん、小豆島とも前、昔は言われてたらしいですよ。小豆島、小豆島。なんでそういえば小豆島になったんですかね。おお。天使の散歩道、エンジェルロード。山村作り、絵になる風景。ん？やった。え、どこ？こっち？左、右じゃなくて左行ったらなんか堤防の方に行っちゃいますけど、向こうにはないですね。右の方じゃないですかね。あと今映像来てるのか、じゃあそこっていう指示代名詞があったってことは、うん、やっぱこっちだ。で動いて、あ、ダメなのか、このなんか植木鉢の上に丸い雪を乗せたようなこのオブジェは今島内至る所にあるけど、なんだろう。あ、今ここか。音声でよっと。で今ちょっと脇道の砂利、ん、眉雪に葉。え、これ、約束の丘展望台、恋人の聖地。あー、なんか恋人誘致しようとしてる感じがするな。そう、足元が今砂場です。コンコン、ん、シルバーの写真撮ってます。雪山、ちょっとポタファイ作業してみますかね。せっかく観光地らしいところに来たんで。小田シャミハです。あ、そもそもこれが動いてないな。お、どうなってるこれ。ん、こうして、配信ツールがなんかおかしいな。お、配信ツールがハングした。ああ、再起動だ。
今日も調子悪いな、いろいろと。新しい PC 買って解決したくなる。解決するかどうかわからないけど。しまった、電話来てたか。ないか。戻る。ロジクールに切り、あれ？ロジクールがいない、なんで？は？お待ちください。これで終わらせて、あ、切れてる。切れてた。こんな根本的なところが、あれもしかしてさっき FML が止まったのもこのせいか。いいよと、もう一回 FML に試してみよう。YouTube 動画的にはこういうところは全く上々だな。本当にカットしろっていうところなんですけどね。でもいちいちそんな選択するのめんどくさい。こうしてこうでこう、どうだ、ダメか、これは変わらんか。
でいいか。画面はこれで映ってるのかな。あ、来た来た来た。すいません、大変お待たせしました。もうツールがハングしてハングして、再起動してハングして、もうこれがなんか今日11時くらいからこの道が現れて、で夜夕方6時くらいにまた消える道です。ここは変わらない。今流れてますよね、ビッグダディっていう言葉もよく聞くけど、多分ニコ生芸能界の話ですよね。ニコ生芸能界のことは全く知りません。というわけでやっとだ。じゃあ行きますか。でさっき映像止まったのはですね、単にあ、テレビの方か、テレビの方の芸能界もテレビ芸能界の話も全く知らないんで、さっきですね、さっきウェブカメラにつながっている延長ケーブルが PC のところで、根元のところで外れてました。そこかよ。ぐるっと回りましたかね、これで。そもそも あまり早く映ると接骨院やその辺り全然知らなくて、そこかよ。ですごいな、これ絵馬。そもそもなんか神社あるのかな。あ、近いちゃんと見えましたかね。天使と出会ったこの道で大切なあなたにこの思いを届け、エンジェルロード、波線、天使の三本道波線、ソングバイ勝ち歌かな、勝利の勝に詩、ポエムの詩のっていう、これアーティストの人の名前ですかね。あ、読むのは今のあれです、裏側に書いてあった、裏側に書いてあったキャッチコピーみたいなもんです。貝殻ビキニか、貝殻ビキニか、公害とか、いやだから今のあれです、あれ書いた人の文字列じゃなくて、単にその全部のホタテ貝の裏に貼ってあるシールの文字列です、さっきのは。海結構綺麗ですね。メモリカードこんなとこでやるか。そうそう、メモリカードこの間紛失した、周り関大ため池で、本当に綺麗ですね。綺麗ですよね。すぐそこになんか黒くなってるの、あれ海藻があるのかな、それか海底が黒いのか。水綺麗だな。でこれなんていうか、結構めり込みますね、足が。でそこで終わりなのかな、これは。チャプチャプ、水中今歩いてます、生主として。そう、私はそういう、私は自転車旅行のついでに配信して人に広めようとしてるだけであって、配信自体が目的じゃないんですよ。っていうのは100回ぐらい言ってるからもういいよっていう人多いだろうけど、そう、ギリギリの時間帯がここは入るらしいですね。道が現れてからすぐと、あと消える直前ぐらいが見どころの時間帯ですっていうふうに書いてあった。だから今ここ広すぎて、あんまり海中道路というか、それらしさはないんですよね。本当に地滑りで危険のため進入を固くお断りしますって。ここから先も行けたのか。砂浜無理、砂浜無理。すごいなあ。でもここまでは海水来ないのか。ホタテとあとハート型の木製のやつがありますね、満潮で。あ、向こうの方にリゾートホテルみたいなのが山の上に建ってるけど、あの辺りかな、今日の宿は。どれかの山の上あたりがリゾート地になってて、別荘地になってて、
で今日のライダーハウスはその別荘地の中に建ってるんですよ。ですぐ近くにあの温泉があるっていう情報がライダーハウス情報に載ってたんですけど、昨日オーナーさんに聞いたら近くに温泉あるんですよねって言ったら、お風呂あるんですよって聞いたら、もう潰れたって言ってました。だからなんていうか、あんまり成功してないコモア的なとこなのかな。コモア塩津的な、コモア塩津はなかなか人も多くて場所的にすごいなと思ったんですけど、教育別荘地はそうでもないのかな。よっ、渡っていくや。コモア塩津、あそこ面白かったですね。えらい険しい道か、あとは塩津駅っていう JR 中央本線の駅からエスカレーターとかで登る変な立地の面白いところでしたけど、取り残されないようにします。あ、しまった、 GPS ロッカー持ってくの忘れた。せっかく変な GPS ロッカー取れそうだったのに。この GPS ログ、海の中通ってるよみたいなの録画取れたはずだったのに。そう、あんまりあと6時間ぐらいのんびりしてると海になりますから。しまった、こういうところこそ持ってこないと。いや、もういいや、すげえですよね。ただ FMD がもう早速使えないのがもったいないな。そう、本当に記録マニアなんで、私は記録マニアがこうしても今GoPro で録画したりするようになっちゃいましたからね。旅の記録でこれで記録に残ってない情報っていうのは、気温とか匂いとかそのあたりかな。ジオキャッシュはやったことないな。あれって GPS デバイス使ったら一発ですよね。私の記憶がどんどん消えていくからな。そう、失われ気味なんで。あそこ丸中ってのがある。いや待てよ、丸中、あれさっき私が行ったのは丸中でしたっけ。あれさっき私が行ったのは丸なんだっけ。あそこ丸中っていう看板が立ってるけど、あっちじゃないか、もしかして。チキンラーメンいるの。そう、あなたのことは決して忘れません。チキンラーメンがあっちかな、もしかして。さっき言ったのは丸なんだっけ。丸なんとかってスーパー2つあるのか、この島の中に。それか同じ名前の別の支店なんですかね。そう、ただラーメン食うために。さっき言ったとこ丸なんて言ったっけ。売り切れそう、なくなり次第でしょうからね。よっと、じゃあ行くか。あ、丸吉でしたね。あれは丸中、丸吉と丸中があるのか。紛らわしって怒るとこでもないですけどね。イオンに、 あれがイオンってさっきコメントがあったとこですかね。よいしょ。あ、全然寒くないんですよ。予報だともっと寒い気温にだったように思うんですけどね。なんてややこしい。この私のためにもっと分かりやすくしていただきたい。今日ビアンキ、ああ、番組説明そこのところ修正するの忘れてました。そう、今日クロスバイクです。飛行機輪行できたんで。飛行機輪行でディスクブレーキシステムがすごい不安なので。よっと、ガンダム、あ、砂に埋めて、なんかファーストガンダムの、しかもかなり最初の方の話でしたっけ。ガンダム砂漠かなんかに埋めたシーンが出てくるのは、確かランバラルが出てきた時だったっけ。ん、ラーメン屋が育たない、それはうどんに負けるから。昔、ん、何ロボット、
S2000 これにゃ、これさっきも前通った小豆島ラーメン、ちょっと気にはなるな。ひしおって書いてあるけど、ひしおってなんだっけ、醤油だったっけ。ああでもこの島の中だと醤油ラーメンとか地元の醤油使ったラーメンとかはありそうですね。ケンタッキー、ひよこちゃん、ああそうかツイッターか。あこれオリーブだ、街路樹がオリーブだ。この葉っぱはん、そう醤油が結構有名です。醤油豆とかも前お土産で買って帰りましたけど、うまかったですよ醤油豆。なんていうか、あの大粒の豆を、あれ醤油だけじゃなくて、なんだっけ、いい子、あっさっき話しかけられた人だ。今すれ違った人がさっきって見えたかな。さっきあのフェリーターミナルから出てすぐ止まってる間に話をしてたロードバイクのお父さんです。醤油っぽいやつ、そうめん、おお、そうめんと醤油とオリーブオイルで全部ここで名物なわけですね。あ、ちょっと向かい風、どこから聞いてなかったんですけど、多分近くだと思いますよ、あの感じだと。今日日帰りで帰るよか、それか泊まろうかどうしようかなとか言ってたんで、はあ、え、落花生この中で、はい、が島の光、確かさっき海沿いに見えてたのはこの辺じゃなかったっけ。そう、ピーナッツ、ピーナッツのことですね。あれこの辺じゃなかったっけってなんだりゃ。これとこの辺りは何ですかね、ジャングルドリンクバージャングル、ん違う、ドリンクバージャングル、ジャングルかな。カラオケ屋さんと右にあるなんだこれ、アリサか、アリサだから傾いてるのか、いや意味わからんけど家傾いてるの分かりますかね、あのスナックが入り口は傾いてないけど建物は傾いてるんですね。で、あれだ、丸なんとか、もう忘れたけど丸なんとか、あそこだ。ピザ食祭館、あれ前来た時 この建物見たような気がするんだけど、こっち来てないはずだよな。足田愛菜ちゃん、この先通り抜け、あれ入り口間違えた、こっちか。ん？建物。あ、じゃあ今の違うだろう。このスーパーですね。丸。大和サス峠前来ましたよ。放送中に放送止めて入ってきました。あそこすごかったな。裏道から入れると思うんですけどね、ダメかな。食祭館、はあ、牛乳パック、意外と今日風があるな、はあ、ライバス峠はなんか、あ、これちゃんと回り込めるかな。人は醤油サイダーでもなんか甘辛くてありでは、お、あった、横抜けられる道、おお、よっと、
寂しい。それはここは裏側なんで入るとこ間違えただけです。こっちだ。どこ走ってんだろう。ここだ。あのオレンジ色はなんかオレンジ色が見える。変な。そうですね。あれだ、見つけた。背が高いオレンジ色のバンがいる。で、近づいて撮るとなんか寄れるかもしれないので、ちょっと離れたところに自転車置いて、そっち向けたカメラ放置して、これ無料試食会、これだ。これだ。あ、待てよ、カメラ向こう向けときゃいいかな。見つけた。ライダーハウスオーナーさん情報によって見つけた。あ、でもカメラ置くスペースあんまないな。ちょっと自転車どっかに置いて、お姉さんいますね。そう、宣伝だから無料ですね。この距離で、この距離で一番いいかな。まあ、とりあえずカメラ置いといて、まず行ってきます。まともに対応できないですけど、しばらく見ててください。すぐ食べ終わると思うんで。あれ、これインスタントのあのチキンラーメンじゃない。
さて、ああまた切れた。映像も音声も今両方とも USB ケーブル外れてしまった。あれ音声がちょっと待ってください。もう読み上げが失敗してるな。ああ読み上げがハングした。ちょっと待ってください。今多分あの PC 本体のウェブカメラが映ってたんですね。読み上げ再起動でラオウでした。やっぱチキンラビじゃないよなあれは。なんか配信の方に頭がいっててまともに味わおうとしてなかったけど、今のはチキンラーメンでした。あ、来た。ん？お鍋島？もう一杯でしょうね。小豆島はですね、香川県です。小豆島、小豆島。いや、単純にラオウの醤油味でした。どういうことなんですかね。新商品ってわけでもないし。で、さっきですね、机離れるときにこの両方とも USB がぶっち、音声もウェブカメラもぶちっと外れてました。違いのわからない男です。ちょっと待ってください。ちょっとケーブルねじれてるよ。また止まった。いや今止まってないですよね。今行ってると思いますけどダメですか。いや違いわかんないです。うん、スーパーでちょっと補給食かなんか買ってきますとか言ってる間にもう2時近くかよ。やばいなこれ。この後予定ルートぐるっと回ったら登ってる途中に真っ暗になるんじゃないか。あ来てますよね。九州ひよこちゃんバスとは違うのかこれ。まあいいか、もう補給食もいいや。飲み物だけ買ってどっか自販機で飲み物買ってとっとと行こう。ポタファイ大丈夫だよな、この距離だったら。あ、初見の人いらっしゃいませ。小豆島9年ぶり2回目なんですけどね、まだ回る、全然回ってないんでこれからです。それか無理せずにもう行ってしまってもいいかな、宿の方向に。ぐるっと回ることよりも今日予定ルートのこのなんか半島の先の方をぐるっと回るところよりはちょっと内陸の方のの農村歌舞伎舞台っていうあっちの方が景色好きなんで。そうライハの、あそうだ、夕食とかも全部買っていかなきゃいけないんだ。じゃあもうこの先ぐるっと回らずスパッと諦めてほぼライハの方に向かう方向にしようかな。じゃあここで夕食と明日の朝食まで買っていかなきゃいけないんだよな。いや食事ないです。そもそも宿っていうものでもないんで、基本的にはライダーハウスは単に部屋を使わせてもらえるっていうだけなんで。バラ焼き持ってきてないな。今回自炊道具持ってこようかなと思ったんですけど、重さ的にと、あと飛行機
飛行機を通過しなきゃいけないんで、ここで買っていかなきゃ多分もう、待てよ、いやもうここで買ってしまっていいな。あ、また不在作戦来た。ちょっと待ってください。オーナーさんからサッカー何度も電話もらってるから、一遍返しとこう。今電話中。どうもすれ違いになるな。ダメだな、またすれ違った。着信をマナーモードから、マナーモード外しとこう。で、じゃあですね、今あのこのスーパーの中で買い出ししてくるので、そうですね、下手したら10分ぐらいかかると思いますが、どうするかな。多分お湯ぐらいあるよな。ん、いや今行ってると思いますけど。ああ、うん、音が、ああ、なんで、よっ、あ、なんだ今の、今のなんでなったのか分かんないですけど、治りましたかねこれで。お湯はあるだろう、ですよね。そう、何もう店があんまりない別荘地らしいんで今は。じゃあさっさと買ってくるか。ん、北海道だと車で、うん、別にライダーハウスはライダー限定ではないんで、もしかしたらそういうところもあるのかもしれないけど、まあ、基本的にボランティアの簡易宿泊施設みたいな感じですね。じゃあ、ポタファイ今この中にあるから置いていけるような。で、iPhone こっちだから、もう放置していくしかないな。じゃあ、買い物してきます。またいないやつに倒れないようにしとかないと。じゃあ買い物してきます。
まだ繋がってるかな。繋がってます。繋がってますかね。ら、何買ってきた？今見せましょうかね。延長できてましたかねって、もう今聞いても遅いんだけど。あ、もう時間過ぎてる。じゃあ延長できましたね。よし、戻りました。じゃあ買ったもの、今日の夕飯、味わい幕の内かっこタコ飯鮭野沢菜飯398円。ここの弁当えらい安いんですよ。298円と398円のものしか今見なかったな。2キュッパが多いんですよ弁当。あと走ってるの、まあ今日全然走らないですから。あとスープとして金ちゃんヌードル、これでもうカロリーオーバーですけどね。片やるどうしようかな。これあと明日の朝飯、ちぎりっち塩ピザパンの野菜と果実だいだい色のジュースということで、どうやって入れるかなこれ、裏切り。弁当安いですよね。日清、あそうか、日清のか、確かにそういやそうだな、キンちゃんヌードル買ったのは裏切りかもしれない。そうか、そういう意味での裏切りか。じ�ゃあちょっと待ってください。ちょっと左右に分けないとこれうまく入らないな。今日はライダーハウスです。どうやってもこれ片夜の中で、そう、さっき食わしてもらった目前で金茶ラーメンを買った様子を見せるという。地元金茶、金茶ラーメンのことですかね。金茶ヌードルか。そうそう、金茶ヌードルって弁当がご飯とか片っぽに打ち合いますね。まあ別にそれで食えなくなるわけじゃなし、多少なんか写真映えが悪くなるだけで。じゃああとはパンこっちに無理やり詰め込んで、ちぎりっちがちょっと長すぎるなこれ。ちぎりっち入んねえよ。宿の近くはですね、自販機はあると思うんですけど食事はできない可能性が、あのなんか買ってきた方がいいって言われたんで、よっと、ちぎりっち白、エンリッチ塩っていう塩がありましたよね、食卓園で。ご飯下に、ああ汁が垂れないようにですね。今どうしたっけ、ご飯はどっちにしたって傾く、どっちかに、なんていうか、ご飯はですね、短辺の片方に偏ってご飯が入っているので、この置き方だとどうやったってどっちかに傾、あのご飯の向きは関係ないな。そう、タコ飯に惹かれてこれ買いました。さてじゃあ予定を短縮して農村歌舞伎舞台の方に行くかな。今の場所がここだから、農村歌舞伎っていう、なんかその芸能が日戸山農村歌舞伎舞台って結構地図にもでかく出てるんですよ。ちょっと待ってください。今いるのはここか。じゃあさっき来た道戻るだけだな。ないです。あ、ただ宿にはあるんじゃないかな、多分電子レンジもあるだろうと思って今弁当買ったんですけどね。まあ弁当冷たくても食えるし。さてもう宿に向かう。多分そうですよね、だってオーナーさんが住んでるわけだから。なんかログハウスっぽいとこみたいです。ライダーハウスの名前はライハの壺。パティンコ屋は、うん、電子レンジ多分あると思いますよ。仮にコンロがなくたって電子レンジだけはあると思う。とりあえず温めりゃ食えるんで。
でも本当にオーナーさんもよくなんか自転車で降りてきてまた戻るよな。私は今日は旅行できてるから、であとまあライダーハウスに泊まってみたいっていうのもあって、あの標高600まで登るけれども、そこに住んでる人が自転車で下ってきてまた登るもんかな。ん、あ、食べてたらもうこれから、そうですね、山登りはそう、ライダーハウスが標高600メートルにあるんですよ。ライダーハウスとしては相当高いというか、そこまで高いところにあるライダーハウスって他にあるのかな。1000人、うん、あのホームページを見たらですね、なんだっけ、2000何年のツーリング55っていうバイクツーリング雑誌に紹介された大阪のニートですって書いてあるんですよ。大阪のニートって、冷たい、そうですか、そうかな、なんかどうなんでしょうか。その別荘地に、まあ別荘地といってもこの場所から場所的にそんなに高いわけじゃないんだろうけど、なんか譲り受けた場所なのかもしれないですね、誰かから。ん、ランチジャー、ああランチジャー、あれ使ってみたいな、私まだ使ったことないんですよね。で、ここだ、ここの島内はオリーブバスっていう、なんかオリーブに目とタイヤがくっついたようなバスが走ってます。あんなやつが、あれあれですよね、シャコタンどころじゃないですね、腹すってますね。そう、汁物、それで金ちゃんラーメン買ってみました。ラオウではなく、オリーブ、オリバなのになるほど、なるほどか。とりあえず私は明日はこの小豆島一周しようと思ってます。毎日量的になんかそんなに分かるってほどの量でもなかったな。そう、あのサイズの試食のために必死で探し回ってたような、なんかお恥ずかしいですね。そう、天気はですね、明日ちょっと曇り時々晴れの予報なんで、どうなるか分かんないですけどね。今日は晴れ時々曇りの割にはなかなか晴れてる。金ちゃんが小豆島、そうですね、私も9年前もっと、まあでも9年前走ったところはのんびりしたところだったからな。うん、カクテル、こっちの方にこんな市街地があるの知らなかったな。私はさっき最初に回った土淵海峡の周辺しか、まあ、市街地知らなかったんで、こっちの方のさっきのスーパーとかはいつ頃からあるもんなんですかね。あ、サヌキうどんだ、190円セルフ。通勤、エビのようなもの、あのカップヌードルでも謎肉とか言われてますよね、あん中に入ってるやつ。あ、なんか微妙にブロックみたいな、ミンチみたいな。何まで船で30分、それ隣の島も行ってみたいんですよね。豊島と書いて、あれなんて読むんだっけ、あれ豊島なんだっけ、ん、日清のパナソニックですよね。ヌードルに行く、まあ、戻して、あ、手島って言うんでしたっけ、あれ読めねえ、豊島と書いて手島、汚いのはどこで。私はカップヌードルの肉はカップヌードルの肉という種類の食べ物であるって、なんか二郎みたいなこと言ってんな。ゴミの島って手島がですか。よ
で、ちょっと待ってください。あ、アオサギだ。農村部隊の方に行くには、まあ海沿い通った方が近いんですけどね。まあこの道まっすぐでいいのか。前通ったとこだな、青山手島。ずっと県道沿いまっすぐ行って、途中で多分表示があるかな、歌舞伎舞台の。といって今なんか歌舞伎やってるわけではないんですけどね。姉妹州180キロぐらいあるのと、あと半島をどれだけ網羅するかによりますね。半島になっているところ、細かいアップダウンがかなりあるんで、そう、70キロぐらいですね。あ、そうか、今ここさっき iPhone の中にも、スーパーの中に持って入った時に止まってしまってから復帰させてないですね。ちょっと待ってください。それは手島の話なんですかね。ですか、どっかにもそういう島あったような。どこだっけな。オリーブオイルイズライフ、オリーブオイルが人生。70キロでしょうね。八丈島、うわ、これオリーブか。これまたインパクトありますね、写真撮って。ああ、これじゃあちょっと HDR オンにして、あっ、すいません。そうか、長子系猿いるんだっけ。寒霞渓に登っていく途中が長子渓ですね。あの千葉のあの長子と同じ、長子っていう字に、あの渓谷の渓で長子渓。あの手確か大した勾配じゃなかったはず。丸島醤油。あれ池田港ってどこだっけ。すいませんですよね。そう、あそこはなんかあの平均勾配 9% ぐらいあるみたいなんで、峠はまだ 1,2 時間後です。2時間後だとやばいか。1時間後目標で、そこまでちょっとあの海岸沿い通らずに少し山の中通って行きます。結構紅葉してますね、山の方。あんまり鮮やかな色じゃないけど、最後峠越えは結構しんどそうです。あ、サンタが、ん？鳥何？山が急なんですよね。いや、可能性はかなり低いんじゃないかな。光回線とか来てるんでしょうけどね、多分。昔来た時は確かこの道を下ってきたはず。登る時はもうちょっと 西側の道から登ったんじゃなかったかな。
美人が多いんで、そうそう全く心がこもってない、そうそう、そうなのかな、これもオリーブかな多分これもオリーブ、大石注意は熱海で確かありましたね、そういう看板、うわ、しまなみ、雲あるかな、あちこちあの雲の影になってますね。で、ところどころにあの真っ赤なやつが、真っ赤な木がある。いいですよね。ハゼ。ハゼっていうと魚のハゼしかないよな。植物にハゼってあったっけ、で、もうそろそろ分岐じゃないかな、え、ハゼってかぶれる植物にハゼってあるんでしたっけ、オリーブあちこちに植わってますけどね、植わさってますけど、まとまってっていうのはあまり見てないな、まだ刺身、お土産、醤油豆かな、醤油豆お、あれだ、よくこの距離から、こっちはなんかダックスフントが上から2階の、ま、2階の窓から吠え続けてて、で何事かと思ったお姉さんが顔出した、お姉さんが、で今会釈してきました、吠えられたいの、ここだ分岐点、正常ですよね、ハゼの知らないです私、どうなんだっけだけというか知らないですね。で、歌舞伎舞台のとこまで 2.5キロ、 2.6 キロ。そう、カメラつけて。これない。よっぽどなんだな、私は。ん？回転、え、何が回転？車輪が？進行方向から見たら見えないはずだけど、車輪の回転は。よし、車少なくなった。そう、小豆島 の道の中では私はこの辺り前来た中では好きなんですよ。で、鮮やか、ああどうだろう、過ぎてんのかな、これはこの辺りの標高だとまだじゃないのかな、寒霞渓のところはそう、あのワンちゃんが取り持つ仲もあるということで、ことでじゃないよ回転音、それと自転車乗り全員吠えられていいはずですよね、全員吠えられろ、うん、なかなかいい感じ、あれは崩れてんのか削ってんのかどっちだろう、あ、これもオリーブですよ多分、ちょんまげどうですかね、先週か1週間くらいか、まだでも確か紅葉チャンネルってあの WNI のウェザーニュースのサイト見たらまだギリギリ見頃になってたと思うんで、
でも寒霞渓はどうしようかな。明日一周回るんだったら寒霞渓行ってる時間ないかも。明日一周も早く出ないと。おはようございます。そう、サイバーチョウマゲ、まさにそのもの。月曜日も、いや、フェリーの時間によりますね。14時5時ぐらいのフェリーに乗って岡山か姫路に渡って、そこから新幹線です。新幹線はエキネットで割引でもう取っとこうかな。おお、地元の方言でいうと取っとこうかな。そう、着くまでが高松からのやつにはカラオケなかったですね。ただいや、ここはまだ大して登ってないです。行動力はとりあえず来てしまえばなんとかなるんで、来ようとするところまでが一番敷居が高いんですよね。一旦やらかしてしまえば、まあ大体なんとかなるんで。あ、今のところちゃんと来てますかね。そうそう、ここはあの山がすごいんですよ。小さい島なんだけど、そう、3連休取りました。年次休暇を取って月曜休みますって言って出てきました。あ、上の方にあの道が見えてて、多分あれが寒霞渓に向かう道かな、違うかな。椿の、え、ここですか、小豆島が。そうなんでしたっけ、覚えてない、覚えてないか、覚えがないな。そういう情報見たことあったかな。おー、始めるですよね。年末はまあまた、あそこでも沖縄とかもチケットないだろうな。そのとして小豆島のもう中の方です。今何止まり、ユースの明日の分取っとこうかな、早いうちに。まあとか言ってたら、多分今日取るのは今日の宿に着いてからだな。あ、止まります、忘れてた。そういや、そうだった。いつも聞かれるからタイトルに入れとこうとしてんのに、ツーリングとか後ろの方につけてしまった。お、長距離大観音、あれのことかな、違うよな。ついてからです、放送は。いかんいかん、ここで忍者なんでとか言ったら、またなんか忍者するやネタだ。ですね、この忍者は北村幼稚園って書いてありますね。北浦幼稚園だ。で、向こうの女性キャラが稲子、真ん中の緑色のやつは名前が見えないな、ここからだと。日が出てきた。狭い道、巨大観音はこれではないですね。あ、淡路島の巨大観音って、あ、なんか私が結局見損ねたやつかな。とりあえず忍者がいる。よっと、よっと。ん？ミミズクラブ、美しいミミズのクラブはいいんだけど、五感的にどうなんだろう、ミミズクラブ。結構ラグありますね、今。小豆島レブン島、あ、知らない、水クラブ。漢字で見ると綺麗なんだけど、ことあの発音で聞くと水クラブ。忍者と、ん、そう、あの安山市ですね。
勉強だ。そう、ニスレ、ニサツ。もうなんか今ニコ動とかで忍者ネタが出るともう必ず忍者スレイヤーコメントがつきますからね。奥ゆかしくない。大観音でも見えないですね、まだ。そう、私が言うのですけどね。でも私は自分の放送で言う分には私の放送だからいいんだ。あ、いた、あれか。確かに相当でかいですね。そう、48K 派です、ハロブロ派です。そうです、はあ、みんなさんには見えてないかな。山本フーズスーザンって山本スーザン文子の元ネタか。立ってるの分かりますかね。またあれかな、デジカメで、はあ、巨大仏デジカメズームかな。だいたい分かりますかね。各地に、よかった。また操作できなくなったかと思った。手動フォーカスでこの辺りにして、で、あった、こんなんで見えますよね。ピントどこだ、この辺りか。よっ、これで分かりますかね。いや、こんな感じです。これでいいかな。それがこれ、こいつです。こいつとか言ったらなんか本当に怒る人もいそうだよな。あそこは標高差100ぐらいかな。下さっていますね。高崎観音の方がでかくないかな。牛久観音ってめちゃくちゃでかいんじゃなかったんでしたっけ。ボロフイン、そう、あ、猪苗代湖、そうでしたっけ。あんなとこにもなんでそんな巨大観音ってあちこち作られるんですかね。いくらかかると思ってんだ、こんにちは。いくらかかると思ってんですか、あなた。で、今日は平芸ですね。大船観音か、あの駅から丘の向こうに見えるやつですね。お、ゲートボールだ。あ、これ結構珍しいな。よく見て渡って蹴ろ、スターフォックスかよ。ブラジル、あ、観音が。そこは移住した人多かったですからね。ないですから。優待券はですね、半額で乗れるんです。定価の半額ですけどね。で、何その音、確かケロロ軍曹は「いきなりだご」とかの「いきなりだんご」とかネタがあるんでしたよね。いきなりはなんか標準語のいきなりとは意味違うんでしたよね。小豆島は香川県、あのうどん県のちょっとうどん県の瀬戸内海側の島ですね。あ、作者がケロロ軍曹ってあれですよね、昔ゲームストとかで書いてた人ですよね。そっちの方が通じないか。ゲームストで書いてたというか、なんかゲーム関係の人でしたよね。今日は結構うどん県という表記見ましたよ、あちこちで。いきなり、本当にいきなりなんですか。うどん犬、どうだろう。
うどん犬っていうネタはありそうな気がするな。ゲーネスト今はない、なき。あのハンドルを右にっていうのの誤植でインド人を右にとかで有名になった、あれで有名になったわけじゃないけど、どうに、あ、見てない。そう、誤植で有名な、あとなんだっけ、なんとかジャンプして大パンチっていうのなんとかジャンプして大ピンチっていう、なぜか意味は違うんだけど意味が通るっていう。でも尾崎豊斎誰でしょう。電波悪いか。あ、結構あるな。68メートル。ゲームスト今ないです。あずきどうでしょうね。紙芝居か、まあ、場所が場所ですからね。さっきの石垣はまだ映ってるか。え、ライターさんっていたっけ、女性ライターの人とかいたっけ。結構声してますね。でももう日が陰ってきてる。いや、これ雲がかかってるだけかな。まだ、うわ、ちょっと、今日明日泊まりです。あ、女性ライターそうなんですか。といっても私は、ゲーム室に名前知ってるのは、なんだっけ、なんとか善治っていう人ぐらいしか、名前知らないな。明日も泊まりです。宿配信は、できればやります。月曜有給休暇取ってきました。有給。あ、そう、飲み物かな、忘れてた。宿、まあそうですね。ただ宿まで登んなきゃいけないんで。有給はまだ、ホワイトキーをホットユーズ、いや、まずはお茶。そう、アベノミクス。あ、無線あるんですか、あそこ。書いてなかったような。あれあれとか140円なのにお釣りが50円しか出てこない。どういうことだ。10円返せ、10円返せ。おかしいな。表示間違いですかね、140円っていうのが。もう隣のイロハスと間違えて140円のシール貼ったのか。はあ、騙された。釣りが。多分これあれとか150円ですよね。イロハスが130、140、140、150。みかん箱だ。というわけでお茶を忘れないように。うん、色はさは種類違いますね。みかん味が10円、みかん味分が10円増し。というわけでこの辺り、あの、間違えたんですよね、春シール。あ、添加物。あ、ん、待ってる、待ってるとは何のことか。うん、都の商工からまだ8キロしか来てないのか。で、この辺りの景色が好きなんですけど、まだその辺り、田んぼ広がってるようには見えないな。ん、消費税が上がる前に、あの、Windows タブレット欲しいですね。添加物、添加物。
その添加物が、あの添加物が絶対薬みたいな言い方をして Windows は Surface はちょっと重いので 1kg ぐらいあるので、まず 600g 台から下ですね。できればあの8インチの 300g 台のにしたいんですけど、あのあたりってマイクロ USB の端子が1個しか付いてなくて、あの USB 充電とウェブカメラと USB オーディオ全部一緒につなげられる仕組みが存在するのかどうか。ソニーのバイオの11ってやつですかね、あれもちょっとでかすぎます。でもあれは結構軽いんだったかな。バッテリー持ちがなんかそんなに極端に長くないんですよね、あれ。あのアトムじゃなくてコアシリーズの CPU が乗ってるんで。Windows 使えるの、 RT は使えないんで、私は Windows RT は今考えてないですね。Windows RT はソフト会社が、会社というか、まあ、ソフト作ってるところはどんだけ乗ってくれるかでしょうね。USB のハブかましても電力が足りるかどうかわかんないんで、タブレットですね。標高今100メートルぐらい、まだ標高100メートルまで届いてないぐらいです。外部電源がそもそも Google グラス、何かができるようになってからですかね。500メートル、いやこれ一旦下って海出てからもう一遍上り返します。これわざわざ内陸の方に寄り道してるんで、何が使いにくい。コメント、ああ、アプ用、そう、コメント、あの法的にまだあの Google グラス新しいそうです、はあ、何が斜めに。ダイナモックタブはあの他のデルとか IBM のやつの方が同じような機能で値段安そうに見えるんですよね、スペック見ると。中山だ。Google グラスはあのソフト的な環境が整備されてからじゃないと私は開発はほとんどできないんで。西中山でしたね今のは。中山、いつ発言通りでしょうでしょう。殿様マウントだってすぐに当たり前になりますから。なんか自転車ツーリングで頭に GoPro つけてない人はなんでって言われるぐらいにはならないですね。多分チェストマウントとかハンドルマウントの方が主流になるだろうな。そう、先行車ですから。お、だんだん畑来た。歌舞伎舞台この辺りの上じゃなかったかな。黄色く GoPro3 が顕著なんですよね。3プラスでまた 色が変わったらしいですけどね、色の調整が。そう、内蔵してほしいんですよね。まあいろいろ面って大変になるんだろうけど、なんかそのヘルメットにスロット的に埋め込んでパーツで交換できるようにして、そう、写真撮影です。
作って企画としてはできるんでしょうけどね。NG 申し訳ない、私走りながら今 NG にしてたのか。 GoPro のレンズは何なのかは私は知らないです。素子は何だっけ、ソニーの素子使ってるとかいう話でしたっけ。私はいつもそんで映像を録画した映像の結果しか見てないから、それが何で作られてるのかとか全然知らないです。ああ、マラさん、そうですね。3D プリンターは側はできそうですけどね。ジンバル、ああ、そういうのありますよね今本当に。この表示いいな。